はい、皆さんこんにちは。今日のテーマはこれだ。はい、ということでね、今日なんですけども、今日はこのウィズウェルのウォータードリッパーというのをご紹介したいなと思っております。でね、最近気温がだいぶ上がってきましたよね。で、この後ですね、まあ、春そしてね夏を迎えるにあたりまして、一つのね、ジャンルがねすごく美味しい季節になってくるというのがあります。っていうのが、いわゆるコールドブリュー、水出しのコーヒーというのがね、まあ、一つのジャンルとして僕は考えてるんですけども、まあ、ハンドドリップとかね、フレンチプレスとかいろんな入れ方あるじゃないですか。その中で一つ水出しのコーヒーというのは、またこれがね美味しいんですよ。で、水出しで入れる方法って、まあ、いくつかあるんですけども、今回ご紹介するこのウィズウェルもそうなんですけども、滴下式って言いまして、ポタッポタッて一滴一滴ね、こう水を垂らしていって、ジュワーッと抽出して、一滴一滴抽出していくというね、ものすごく手間のかかる方法があります。よく業務店さんとか喫茶店で大型にこう機械があってコーヒーがセットしてあって、こう滴下で入れてるとこって見たことあるかもしれないんですけども、まあ、なぜ一晩中ねかかってこう入れるようなね滴下式の水出しコーヒー、価格を見ると一杯高いんですよ。他のドリップコーヒーとかに比べるとちょっとね値段が上がってるっていうのは、やっぱりすごく手間がかかるんですね。で、もう一つ特徴的なんですけども、味わいがですね、すっごくまろやかで、なんつうんでしょう、こう飲んだ時のこう突き抜ける、鼻に突き抜ける香りというのがね、独特なんですね。なんか表現をすると、上等なスコッチをスッとで通した感じ。まあ、もちろんアルコールはないんですよ。なんですけど、そのいわゆるそのハードリカーの華やかさというものがこう突き抜ける感じの香りがねふわってくるんですよ。で、テイストもねすごくまろやかに ね味わえるので、僕なんかねやっぱりたまに飲みたいなって思う時あるんですよね。なかなかねホームユースで、この滴下式のやつをねしっかり入れるっていうのはねなかなか難しいんですよね。で、今までのその大型の機械はねどうしても値段が高かったっていうのが、あります。で、ここ2、3年ぐらいでね、その滴下の、水出しコーヒーの器具がね、いくつか出てきたんですけども、まあ、やっぱりね、ちょっと高いなっていうイメージがあったんですよね。で、今回ね、ちょっとご紹介するこのウィズウェルのウォータードリッパーに関しては、今ね、1万円以下で買えちゃうということで、ちょっとね、おーっと思ったんですよね。で、実際にですね、今日はこれをやってみて、どんぐらいね、水出しのね、ものが入るのかというのをね、ちょっと実際やってみたいなと、思っております。はい、一応ね機種はねこのピアノブラックというね、こういったかっこいい黒で、ものすごくねやっぱコンパクトっすよね、スリムで。で、こちらのクリームですねの色もあります。で、今日なんですけども、今日はこのねピアノブラックを使ってみようかなというふうに思います。こういったね丸ロシがこうやって最初ついてきてくれますね。で、これのね補充なんですけども、これはですね一応、サイズが56ミリということなんでね、直径がね、はい。で、56ミリというのはカリタさんのですね丸ロシの、3の方ですね、3が、ちょうどね56なので、補充するときはねそれでいいかもしれないですね。ね、こう外れるようになってまして、これ、ね、よくできてるんですよ。一応ね説明書通りこういった感じで説明書がねちゃんとついてます。コーヒーはね 40g を使用します。で、水出しコーヒーなので基本的にですね細引きのものがね良いかなというふうに思います。で、ミネラルウォーター使う方がいらっしゃったらですね、一応軟水の方がおすすめですよということですね。で、焙煎度合いはフルシティロースト以上がね、まあ美味しいかなと、まあ、一般のねその水出しコーヒーの、まあ、定義にのっとってるかなという感じです。で、40g のコーヒーと 300ml ですねの水、そして、このペーパーが2枚という形になりますね。はい。で、ね一応測れるんですよね、こうやって受けにですねこうやって容量が測れるので、
300ね、一応入れました。一回ね他のところに移しておきます。はい、でこちらのね装着なんですけども、ここにですね鍵のついたマークがね、記してあります。矢印をこう入れてですね、カチャッと回すとはまりますよといったようなね、コーヒーを入れるバスケットになりますね。これをですね装着します。はい、こんな感じですね。まあ、いわゆるですねこれのコックと言われるところですね、ここつまみがありますけども、これが閉めてる状態で、こうしていくとね開きますよバルブをというね、こういった感じがついてるんですよね。要はポタポタ落とすために蛇口を開くという意味なんですね。でこれがねすごい便利なのが、こう上に装着した際にここにね透明な窓があるんですよね。これで要は落とすスピードをここから見ることができますよといった便利なこの窓になってますね。はい、でスピードも結局これを緩めるか締めるかで落とすスピードを調整できます。よりじっくり入れたい方は極力絞ってポタポタポタとやれるよということですね。だいたいね基準としては 2,3 時間ぐらいでね、まあ、落とすっていうのはまあできるということなので、まあそこはね、まあ、締め具合自分で考えていただいて、やるのがいいかなというふうに思っております。水をねここから入れますよということですね。はい、ではね、早速豆を引いていきたいと思います。今日ね焙煎したばかりのですね、こちらの豆を使って、今日はね、この G プロ使って、細引きですねの設定にします。ちょうどですねこの窓がねしっかり見えるんですよね、この水滴が。で今この横で止めている状態からちょっとね緩めてきます。ほらここポタポタきましたよね。ちょっとこのぐらいのねスピードでちょっとやってみましょうか。はい、今ね滴下の水出しコーヒーが始まりました。これでねちょっと数時間待ってみましょう。はい、ということでですね雫がね止まってます。今ですね約3時間ぐらいねほったらかしにしときました。で、もう終わってましたね抽出が。で一応ですね300のところで水を入れたので、上にね出来上がりが大体、まあ、ちょっと少ないかなっていうイメージになっちゃったんですけど、まあ、これはね多分状況によって変わるんだと思います。はい、ではねすごい濃厚にねできてますね。いいですね。このスピードを変えることによって抽出時間は調整できます。もちろん、テイストもですね味わいもだいぶそれによって変わってくるんだと思うんですよね。ですごくねスピードを上げていくと15分ぐらいで抽出も、できてしまうと、まあ、その代わりねもちろん風味とかね、味わいは変わってきます。あとねこの本体すごくねコンパクトなので、抽出を始めたらそのままもう冷蔵庫にね入れてしまって、もう冷やした状態でね、抽出そして飲むといったことをね、もうできるということです。はい、皆さんお疲れ様でございました。早速ね入りましたので、まずはこのまま、行ってみましょうか。いただきます。
美味しい。やっぱね、すごく濃厚に入ってますね。で、これはね、もうあくまでもコーヒーエキスそのままなので、まあ、氷で薄めましたけど、まあ、これでね、まあ、ミルクとかね、入れてもいいかなと思うんですけど、まあ、今日はとりあえずこれをですね、希釈式でね、飲んでみましょうか。ちょっと水をここに加えます。はい。あー、美味しい。水出しコーヒーちゃんとね、できてますね。この原液のまま、例えばミルクですね、牛乳と合わせてカフェ、アイスカフェオレなんかにしたらね、これ美味しいですよね。コンパクト設計で、ね、ちゃんと水出しができている。大したもんですね。ちょっと感動しました。はい、本日もご視聴ありがとうございました。よろしければですね、チャンネル登録などしていただけましたら幸いでございます。それでは皆様、素敵なコーヒーライフをお過ごしください。バイバイ。はい。でね、お手入れ方法なんですけど、もちろんね、分解、可能でね、洗うことができます。一点だけ、このね、ノズルのとこですね。これはですね、外すことができます。これを引き抜けます。ほら、こんな感じでね、引き抜いて、はい、こんな感じでね、引き抜くことができます。なのでね、ここもしっかり洗えますよという感じですね。まあ、装着するときは、ここにまあ、穴が、このシャフトをね、入れる穴がね、ありますので、まあ、ここ、ポンと、もう入れていただくだけです。ここにね、穴がありますので、これを通すだけですね。で、はい、これでね、装着が完了ということですね。